5回続く小道、遠い海なり忘れられない記憶、海岸から丘へ這う蛇のような小道があった。目を閉じたまま僕はその小道を歩いていた。そんな風に歩くのが好きだったのだ。小道は丘の上の白い家まで続いていた。大きな別荘で誰も住んでいなかった。こんな秘密の家が欲しいなと思っていた。もうすぐ夏、海風が気持ちよかった。女の子の笑い声がしたので目を開いた。ダメよ、見ちゃダメよ。白い家の窓から小さな顔が覗いていた。そっちへ行くから目をつむってなさい。玄関の扉が開き、慌てて目を閉じた。いかにも軽そうな足音が近づいてきた。昨日も同じことしてたよね。恥ずかしかった。どんな女の子なのだろう。見ちゃダメよ、今裸なんだから。思わず目を開いてしまった。嘘だった。彼女は水着姿で笑い転げた。あのね、いいもの見せてあげる。彼女に手を引かれ白い家の中に入った。それだけ。あとは記憶がない。